バブルリングは直径10センチから15センチで、1投目のスナメリが出したリングを2投目が吸い込み、3投目に向けてまた吐き出します。スナメリが口の中に含ませた空気を吐き出すことはありますが、技として覚えさせるのは難しいということです。これはちょっともう苦労しましたね。このスナメリたち3頭のチームワークが一番の鍵となりますので、なかなか集中力が少ないイルカですので、日々のですね